さあ、スモールブロック参りましょう。本日は7チームによって決勝ラウンドを行います。それでは予選通過第6位対19ポイントを持って大山木バジルのチームご入場ください。マジ頑張れ。37ポイントの遠藤聖子パフィー、ちょっと空いてますが、ここは一つでも順位を上げて後続プレッシャーを与えたいところ。マジ頑張れ頑張れ。風ないで。それではファイナルステージ、私来たら俺です。今今日確かにしてへんねんまだ。ファイナルステージになります。セット。はい、ゴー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 。頑張れキャッチ。もうちょっと上げなあかんわな。そうそうや。はい、見てやキャッチ。何や今の。おいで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 。マジ。おいで。はい、もうちょっとだ。もうちょい上げたらいけるの。もうちょっと待って、もうちょっと上げる。よっしゃ。マジ見て、頑張って。消えしまったか、ここでタイムアップ4投投げたらポイント入らず。早い、なんでこんな早い。早いな、帰りが一番早かったな。最後めっちゃ早かった。俺もう。